愛媛 FC と水戸ホーリーホックの試合です。両チームにとっても非常に大きな一試合になりそうです。ナイトゲーム、愛媛は現在16位ですが、まだ昇格レース大集団の中にいます。慎重に行きたい玉林、湯沢が行きます。ストプレーで時間を作って展開できればチャンスですよね。小暮がいます。中に有田、さあ有田はスルーして小島、決定機、小島の決定機です。右サイド、愛媛のカウンターを見せました。ワンアクションツーアクションで速攻をかけることができます。愛媛、小島に出ました。愛媛、ナイスボール、つながって、こちらも決定機ですが枠の上です。有田悔しがります。有田光輝、小島から有田というシーンでした。相手しっかりと自分たちで決めていくっていうことができないと、はい、やっぱりこう自由にされてしまうっていうことを言われてましたからね。湯沢のシュート、ミドルシュート、ピーキーパーは弾きましたが大丈夫です。バックスコース、あの辺から十分狙える力を持ってますからね、湯沢もね。キャッチではなく弾く選択をしました。この前にかなりスペースがあります。ヘディングで返して、よく守った。ディフェンスは浦田です。浦田がディフェンスをしました。湯沢が突っかけたところ、浦田の対応はいかがですか。これ難しい対応なんですよね。はい、ゴロを守りながら相手のマークを見ながらというところですね。守備、そして佐藤、自分で打ちます。キーパーバックは触ったでしょうか。コーナーキックのようです。水戸のコーナーキック、さあ立ち上がり、佐藤翔のシュート、川原ミドルシュートは白井、触りました。笠原よく触っています。今日は最初の綺麗なシュートを打てたでしょうか。前田の競争、三笘一人選手が倒れたまま動けませんが、プレーは続きます。川原から前が空く、有田はそのまま狙った、枠の向こう側でした。はい、集中力が試されるシーンでもありました。有田のシュートは枠の向こう側でした。細川、こちらロングパスでサイドを変えます。変わった斉藤隆成、そのまま狙った、よく反応しました。バクソンス、あ、クロスと見せかけて完全に狙ってきましたね。あの角度は多分狙ってるとは思いますね。はい、ナイス判断を見せた斉藤隆成です。ちょっと向かい転気味に、ね、入ってるし、はい、藤田がちょっと大丈夫か、前の位置で佐藤翔が取る、石がちょっと合いませんでした。こういったミスが怖い。佐藤和弘のミドルシュート、わずかに外れました。そうですね、よく狙ってました。シュートなかったですし、はい、いい判断だったと思いますね。戦ってますよね、はい、さあここは久しぶりに庭です。庭が、早い、左に安田がいますが自分で行く、よく止めた笠原ですね。いいシーンだ。いや、悪くないですよ、はい、ちょっとトラップがなかったか。まだ時間はあります。抜けるか林、林止めた、パク、いや止めました、止めた、頭を抱える。さあラストワンプレー、佐藤和弘がボールをセットしました。今パクソンス、相手の前に全てをかけます。2017今年のシーズン全てをかけて守るか、浮かせてヘディングは枠の向こう、決められず、ここで試合終了です。両チームとも痛み分け、四国のアウェー2連戦水戸にとってはなんとか最低限の勝ち点1は手にしました。一方愛媛は課題だった守備、得点は与えませんでした。負けなかった愛媛も
勝ち点1を積み上げました。